ッケーや。うわ、危ない。これ来るよ。やべ。おー、危ねえ。ほい。はい、どうもみさんこんにちは、太陽の歌です。今日もコールオブデューティーブラックオプス3やっていきたいなと思います。いやーね、前回の動画でブラックマーケットの40% オフのレアバンドル、まあ、レアバンドル？ドロップバンドルかな、うん、あれをね、4回ほど回したわけなんですけど、でーね、FFAR がなんと当たったんですね。で、実はですね、その動画の中以外でも、その後ね、2回ほど、回したんですが、まあ、その2回の中ではね、ちょっといいのが当たんなくてっていうかですね、マーシャルね、すでに持ってたんですけど、まさかね、このマーシャルが被りで出てくるという悲劇？いや、そこはね、ちょっと新しい新武器が欲しかったですね、うん。てなこともあるんですけど、まあ、今日ね、7月の6日なんですけど、アップデートがね、来まして、このコットポイント購入というね、まあ、項目が増えて、なおかつ、このね、COD ポイントが、このレアドロップの上にね、この暗号キーの脇に表示されるようになったんですよね。うん。でね、今回のアップデートで、まあ、無料で200ポイント、まあ、もらえたわけなんですけど、でね、この今後ね、多分ね、この COD ポイント、まあ、コットポイント、こちらをね、買うことで、レアドロップをね、そのポイントで回したり、まあ、つまり課金アイテムっていうか課金制度ですよね、が入ってきたということで、でね、EAA さんのね、サイトとかを確認したところですね。まあ、その外国、まあ、外国というかね、まあ、すでに、海外では、まあ、始まってるみたいで、まあ、海外の方では、まあ、大体、そうですね、ポイント、まあ、200ポイントで、1.99 ドルだったかな。うん。大体今1ドル101円とか100円ぐらいだと思うんで、まあ、1回200円のガチャみたいな感じみたいですね。うん。で、まあ、多く買うごとに、まあ、ちょっと、ボーナスがつくみたいな感じらしいんですね。まあ、ついにね、ガチャシステムみたいなのが来てしまったかというところなんですけど、まあ、個人的にはね、ちょっと楽しみなんですよね、結構ね。まあ、最近ね、まあ、その課金してガチャをするなんてことはね、あんまなかったわけなんですけど、まあ、COD で言うと最近だとそのシーズンパスで、まあ、確定がついてきたとか、まあ、そういったところだと思うんですけど、まあ、今後はね、このポイントは。で、まだね、ポイント購入ってあっても、まあ、ストアにアイテムがないって出て、まあ、まだね、そちらの方までは実装されていないみたいなんですね。うん。なんでね、まあ、今年中ぐらいにはなるのかな、またわかんないんですけどね、そこら辺もね。で、まあ、話が長くなってるんですけど、この暗号キーなんですけど、まあ、その 40% オフのやつが、今日の2時かなに多分終わって、まあ、またね、通常に戻っちゃったんですけど、まあ、せっかくね、まあ、200ポイントは手に入ったんで、まあ、これでレアドロップ回してみようかなと思ったんですけど、これどうなんでしょうね、もったいないかな、いや、回しちゃいましょうか、まあ、ね。神々。うん。せっかくなんでね。いや、もしかしたらね、すんごいの当たるかもしんないからね。あれ、万歳しなくなっちゃった。キーよ。いくよ。ほい！お、エピックに光ってるよ。来い。としか言いようがないですね、これは。
お、もう30個溜まったからもう回してみましょうか。ほい。お、光ってるよ。まあ、そううまくはいかないということですね。あ、ここでも COD ポイント購入っていうのが出るんだ。でもないと。なるほどね。まあね、今後はね、ちょっと楽しみですね。まあ、やっぱりね、課金しても、やっぱり新武器が欲しいって方はたくさんいると思いますし、まあ、いいんじゃないでしょうかね、そういうのもね。やっぱりね、こう実装されても、やっぱり当たんないとね、その武器楽しめないですからね。ね、結構最近だとこの実装された新物件結構強いっていうのが結構あるんでね。まあ、このガーランドもね、まあ、かなり強いですし、まあ、リロードがね、あの打ち切りじゃないとまでいけないっていうのもあるんですけど、お？あ、あ、これも実装されてるんだ。このクラス、クラスセット。あ、これは300ポイントなんだ。あー。ほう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 。まあ、これも今後買えるようになるってことか。まあ、200ポイントで買えないもんね。追加スロットパックカスタマイズ可能なクラス作成スロット数を10セットに引き上げ。いや、これもこれでいいですね。結構ね、あのカスタム10個だと足りないと思うんですけどね、個人的には。あの、同じ、まあ、なんでしょうね、同じ銃でも、あのね、何個カスタム作っておきたいなっても思いますし、結構ね、10個ってね、狭いと思うんですよね。いや、これはありがたいですね。でね、その暗号機集めまくってたのもあるんですけど、プレステージの方がね、101レベルまで、上がっております。でね、あの100レベルまで上がると、あのプレステージアイコンっていうのを、こうなんか好きなやつ選べるんですよね。このプレステージアイコンのカスタマイズっていうのが増えて、まあ、ここにね、自分の好きなやつを付けれると。いや、いいんじゃないでしょうか、こういうのもね。で、最高プレステージ10、いや、そういうわけでもないな。あ、ここら辺は1000レベル&6って書いてある。あ、1000レベルでしか持てないやつとかあるんだね。なるほどってなわけなんですけど、今回はですね、せっかく前回当たった FFAR。まあ、この子ね、あの、しばらく使ってたんですけど、結構反動がでかいんですね。で、まあ、ベスパーと比べるとどうかって言われたら、そうですね。個人的には、ベスパーよりは、使いやすいかな、って思います。まあ、とりあえず、さ、まあ、最初何もつけてなかったんですけど、リフレックスと、とりあえずグリップに大口径。まあ、こちらをつけてやっていこうかなと思います。まあ、この説明にもあるようにね。まあ、フルオート精度と引き換えにクラス最高の連射速度を持つと、まあ、言ったところなんでね、まあ、そんだけ暴れますよと歌ってるわけなんですけど、チームデスマッチかな。まあ、確かにね、まあ暴れますね。何これなんかこの人数割おかしくない、ちょっとあ、オッケーオッケーオッケー。あれ、この逆に増えたぞ。なるほどね。最近ね、そのクーダーを結構使ってるんですよ、よく。やっぱり使いやすいですよね。でね、最近ね、やっぱりこの銃にやっぱサイトをつけるた時の見やすさが、いや、本当になんかね、感動してますね。やっぱりね、このずっとアイアンとかでやってたんですけど、オーマイガー、このアイアンだとね、やっぱ見づらい銃って結構あるんすよ。
で、改めてね、このアイアンじゃない、このサイトの素晴らしさってものをね、こう、体感しましたね。で、結構ね、ブレ抑えられるような感じも、でね、多分ね、今なんでこのショットガンが多いかっていうと、今日のデイリーのね、ミッションの内容が、ショットガンで100キルなんですよね。なんで、多分ショットガンの方が大量に増えてる感じですね。やべ。オーケー。ただこの距離って結構これじゃきついんだよね。お、バンシー。何あれ？敵？お、いいですね、バンシー。いいなぁ、バンシー。自分も欲しいです、これ。自分も欲しい。てか、バンシーもショットガンなのか、そういえば。忘れてたわ。受けてみろ、奥義！おぉ。はははは。いや、これ難しいんですよね。結構ね、当てるのは。いいなぁ、羨ましい。ん？うわ。いやーでもね、やっぱ新武器が当たるとね、嬉しいですよ、ほんとに。オッケー。なんだ？なんやねん。いやいやいや、待ってるよ、あそこに。なんか今いなかった？怖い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 、やめて。うん、いたー。めっちゃ追いかけてきてるやじゃん。オーケー、そこは負けないよー。あれもうみんなショットガンじゃん。まあね、レイリーミッションだから分かんなくもないんだけどね。あ、この方は違いますね。まあ、むしろ追われてる方もいるでしょうね、もう、すでに。おーマイガー。ただ、レートはね、だいぶ早いんで、火力はね、やばいと思いますよ、これ。うわー、まあ、ただね、結構ブレるっていうのがね、まあ、難点なんで、まあ、グリップとかね、そういうなんか、加速した。まあ、ほんとみんなショットガン。いいなぁ、バンシー。オッケー。やばい。やばい。サプつけてる。オッケー。それサプつけちゃダメ。怖いからね、ほんと。オッケー。まあ、グリップつければ結構痛い。結構痛いってなんだ。いやいやいやね、グリップつければね、まあって感じですね。じゃあこの最近ね、この前の方のこの頭見てもらうと可愛いんですけど、あのね、セラフの、セラフのね、新しい頭の迷彩、お団子さんのチャイナ系のね、頭が超可愛くないですか。俺自分気に入ってるんですけど、かなり。あれね、可愛いと思うんですよ。でね、実はね、自分も当たったんですよね、あれが。なんでね、まあ、つけてるんですけど、使ってないっていうね。つけて、せっかく当たったのに使ってないということなんで、まあ、それもね、ぼちぼち使っていきたいなと思いますよ。まあ、せっかく当たったんでね。ケア。ちょっと待って、ちょっとバンシーやば、バンシーやば。しかも、バンシーね、全距離届くから、オッケー。火力は負けないよ。こっちとらね、火力で頑張ってるから。火力推しだからね。爆発しよう！あれ？あれ？おかしいな。
まあ、せっかくマイン投げといたんだけど、全然効いてないですね。あれ？これやべえ。いやね、これいくらレートが高いって言ってもね、ショットガンのね、火力にはね、ちょっと負けるんだな。オッケーや。うわ、危ない。これ来るよ。やべ。おー、危ねえ。ほい。ちょっと待って、リロードさせて。リロードは大事。リロード大事だよー。リロード大事だよー。いや、あのバンシーのこの青白い炎、なんかプラズマみたいで超かっこよくないっすか。いや、ブレてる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 。いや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 、いや、まあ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 、それでもね、頑張れた方じゃないですか。まあ15キル19ですですから、まあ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 、よしとしましょう。いやね、本当はね、勝ってね、ちょっとここに並びたかったんですけどね。あ、あの右の方の、なんだっけ、あのコーリングカード。あれ、ブラックマーケットのやつですね。いやー、ほんとね、最近ね、ほんとプレステージマスターの方増えましたね。もう必ずね、パーティーじゃないけど、このロビーにね、まあ、一人はいますよね。いやバンシーね、バンシー使ってみたいな。まあ、使ってるんですけどね。やっぱりね、この自分の手元に欲しいですね。ほいっと、ブラックマーケットまだたまんないよね。このダメ元で、この11個を使っ、あ、暗号キーは。あ、これいいじゃん。これ回せんじゃない？もしかして。回せないー。いや、わかんない。ここで超紙引きとして、あの、ノーマルドロップをこう2回回したら、もうバンシー当たんじゃない的な？バンシー当たんじゃない的なノリで回してみる？よし、行くぞ！はい、ピック出たよ。ボーン！まあ、世の中そんな甘くはないですから。いや、ここでエピック出すから。あれ？まあ、まあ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 、よしとしましょう。あ、もう一回回せるじゃん。いっちゃうよコントラスト祭りかよ。はい。まあ、暗号機2個でね、まあ、諦めもついたところで、今日はね、この辺で終わりたいなと思います。最後までご視聴ありがとうございました。まだチャンネル登録されてない方いましたら、画面右下の私のアイコンの方をクリックしていただくか、画面左上の方にチャンネル登録はこちらというバナーの方があると思いますので、そちらの方をクリックしていただければ大変嬉しいです。それでは、またねー。